はい、どうも皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは。ストレッキー製造工場へようこそ。工場長のリュウです。さあ、本日なんですが、ラビレンス流ストレッキーをご紹介していこうと思います。ラビレンスっていうね、デッキ、皆さん多分結構今対面してるし使ってる人も多いと思うんですけども、このレディー・オブ・ザ・ラビリンスっていう、レディー・オブ・ザ・ラビリンス、めっちゃ感動、レディー・オブ・ザ・ラビリンスっていうモンスターが通常トラップカードが発動した時に、そのカードとはカード名が異なる通常トラップカードをセットできるよっていう効果がありまして、これがめちゃくちゃに強いという話があるわけですよ。で、まあ何でもセットいきますよと、通常トラップで。今回何をセットしたいかっていう話なんですけども、まずね、覇王竜の魂です。はい、これ覇王竜ザークをね、適当に出すというあまりにもぶち壊れいかれインチキカードになっておりまして、これぶち込んでいくと。で、覇王竜出して、じゃあ何するか。覇王竜出した後にまず覇王竜破壊します。ザーク破壊しちゃうんですかと。これ皆さん、ザークって破壊されるとどういう効果あるか知ってますか。モンスターゾーンのこのカードが戦闘効果で破壊された場合、このカードをペンデラゾーンに置くという効果があります。で、ペンデラの効果見てください。ペンデラ効果マジでぶっ壊れ。このカードが P ゾーンに存在する限り、相手のフィールドの融合新居レクシーズモンスター効果発動できません。つえで、2番目、一旦に一度相手がドローフェーズ以外でデッキからカードを手に加えた時にそのカードを破壊する、この2番の効果を使っていきたい。私はで2番の効果を、使っていくために破壊します。で、2番の効果はドローフェーズ以外でデッキからカードを手札に加えればいいので、スタンバイフェーズとかに強制的に相手の手札をデッキに戻してドローさせます。例えば、かく乱作戦とか、それからまあトリックスターリインカーネーションっていうカード、これとか、この辺のカードって相手に、デッキにカードを戻すか、または手札を除外させて、ドローさせるっていうカードなんですけども、このスタンバイフェイスとかに打つと、ドローフェイス以外でカードがドローしたことになって、ドローしたカードを5枚とも5枚から6枚か、物とも全部破壊できるんですよ。まあ要するに前半デスですね。ラビレンスを使って、覇王竜ザークを悪用し、前半デスをしていくと。まあそういうデッキです。本日は。結構楽しいです。このデッキ。クソデッキの割にはね。はい。というわけで、お見合いしていきましょう。覇王前半です。デュエル。スタンバイ。これはね、神殿来てるからいけそうだな。なんかハオールの話してんだろ。あ、いけんじゃねこれ。名もなければ相手のなんか妨害が、ですね、これはディメンションアトラクター。なるほど。いやでもそんな大丈夫だね。ディメンションアトラクターは別に多分大丈夫だと思う。トラトル打つだろう。トラトル打つで、レディー出す。トラトル打つレディー出すな。トラトル打つレディー出すで、トラトルにセットしたワナチェーンレディーでいいな。でトラトル効果でレディー特集。オッケー。ディメンションアトラクターはそんなに大丈夫ですね。まあ言うて墓地から再セットとかできなくはなったりするかもしれないけど、まあそんな関係ないかな。覇王破壊するカードないからセットして、でこれデーモングリッチはその後の処理で墓地を送る効果なんで、ディメンションアタックターカーでも売ってますね。でエンドフェイズ、あいや今ウェルカムラベルにしてよかったかもね。これじゃあデーモンセット、まあ、一応ウェルカムの方がよかったかこれ。まあいいや、魂打ちます。で、ザーク出します。チェーンなさそうだったな、相手。はい。で、ザーク効果。で、グリッチ効果。対象ザーク。で、チェーンラビリンス効果。トラップセット。ごめんなさいね、ちょっと皆さん今何をやろうとしてるか、私は今何を、君はお前今お前何をしてんだみたいな話あるかもしれないんですけど、ちょっと見せてください。デーモングリッチで、ザークが破壊されてデッキからカード墓地を送りはしない。でザーク破壊されるとペンデラゾーンに置くって効果があるので、これでペンデラゾーンに置かれますと。はい。でですね、ドローフェーズ過ぎてスタンバイフェーズ、トリックスターリインカーネーションを発動。相手は手札をめっちゃ除外してその枚数引く。で、ザーク効果、お前カードドローしたな。
それ全部破壊しろ。これがしたかっただけです。しかもなんかディメンションアトラクター自分で撃っちゃったから墓地リソース相手なんもないの草。なんかディメンションアトラクター触ったんだけど次元障壁発動、もう何でもいいや儀式で、レディオズラブフェンス支援発動。クソやべえこと起きてるわ。で、こうしてで、ビッグウェルカム打ちますか。はい、ビッグウェルカム打ちます。次元障壁あるんで、これは普通に、白金の城の城主出してきて、はい、で、レディー戻して、で、まあ、一応レディ出して、はい、で城主効果はあとでいいか、これ攻撃処理だ、出してバトルフェーズ入る。ちょっとワンクで取れませんでしたけども、まあ関係ないですね。次のターンも一応やろうと思ったら、あのドローしたカード破壊できるので、ドローフェーズ以外でドローしたカードで、まあ、でも次元障壁が強いか、さすがに次元障壁が強いな。次元障壁、まあエンドでこれで、まあもう破壊する必要ねえだろ、手札1枚が動けねえだろ相手。はいはい。ラビリンス結構さ、なんかむずいよね。デッキ回すの結構むずくない、このデッキ。でもさ、あのわらデッキだから、まあまあまあ言うてなんか脳死で回せっかなとか思ってたんですけど、結構むずいっすよね普通に。まあとりあえずなんかセットして対象取れなくだけして、はい、でまあ、セットして、でラビリンスクックロック効果発動して、これトラップカードをこのあの発動した、セットしたターンに打てるようになっていこうかですね。で、レディオブザラビリンス特殊召喚。あ、増進ね。あ、いいよいいよ。いいです、いいです、いいです。全然いいです。まあ、1枚ドローなんで、実質。まあ、ほとんど特殊召喚しないからね。で、レディ特殊。で、この効果にチェーンされちゃうとちょっと困っちゃうな。覇王竜の魂発動。OK。で、レディオブザラビリンス。一応コンボボは揃ったね。これで。あとは、ザークを破壊するカードを持ってくればいいので、融合体駆除装置を。これ、あの、うららを踏まずにザークを破壊できるカードです。あの、悪魔の技、デーモングリッチでもいいんですから、うらら踏むんですよね、あれ。あれ、うらら踏むんで、ちょっとめんどくさいなってなって、融合体駆除装置というカードを、で、私はザークを破壊することにしました。うらら踏みませんので。デーモングリッチはね、なんかあの墓地に送る効果ついちゃってるから、なんか、うららで一応無効にされるんですよね。あ、消えんね。うわー、打ちてーけど、ハオレの魂な。まぁ、あ、ちょっと、さすがに打てないですね。あ、なるほど。ウルカラスメイルよ。やばい。ユルカラスメイル、はあ、まあまあ、そうか、それはいいんだ、それはいい、それはいい、それはいい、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 スタンバイフェーズ。融合体駆除装置発動。で、あ、なんか、え、これ、あれさ、メイルを送ったら融合できるんじゃなかったっけ？あれ、キエンティアラって、なんか、なんで今、あれだと送ってなかったんだ？ちょ、わかんねえな。で、とりあえず、そうですね、まあ、ビッグウェルカムでいいですかね、これは。融合体駆除装置発動してザーク破壊する。でザーク破壊されたんで、ペンダルゾーンに置くという効果と、ウェルカム、いや間違えた、アリアンナの効果で、まあ、ドローするかサーチするかという効果、はい、まあ、スキドレマンの最強ですねこれ。
およそ最強と言ってもいい。はい。でカードセットしましょうか。トラップトリックだからセットしましょう。はい、セッツ。でトリックスターリインカーネーションを発動。ティアラメンチでもね、多分ね、ザークいたらいけると思うんだよね。ザークいたらいけるっしょ。ザークいたらいけるっしょ。破壊したときに、あーえあやばい、やばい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 ぞ、やばいぞ。それはなんだ、ガルーラだよ、ガルーラだよこれ。スターブかガルーラ、ガルーラか。オッケー。待って、ちょっと待って、やばいぞ。でこれでデインのハート破壊される、クライム破壊される、で回収されるメール、やばっやっばっやっばっ。ティアラメンチ、いやザークいるからなんかなんとかなるかなと思ったけど、意外となんとかなんない、これもしかして。あでもクライムメールでしょ、まあ、メールスキドルで、ま、止まるか。3500、向こうガルラ国もこうなるから800、1500でしょ。あいけるわ、いける、大丈夫だ。1000払う、3000になる、大丈夫だ、いける、耐える。でウェルカムはセットしてあるから多分大丈夫だ。危ない。でここ向こうでクライムね、手札クライム。あてかこれ冷静に考えたらあれか、ハートペイツの恨みあるかこれ。いやティアラメンツには勝てねえかもしんねえ、これ普通にやったら。なんかいけそうだけど今回破壊しちゃうからね、手札破壊しちゃうんだよね。とにかくそれが弱いんだけどさ、破壊しちゃうの激弱なんだけど。ウサギうわ遅え。まあ、ビッグ発動しましょうか。ビッグ発動して、これデッキからいっか。まあ、墓地からでもいいか。墓地回収していっか。墓地回収して、まあ、出して戻して、はい。で、発動、こうして、で、トラトリ打った方がいいか。トラトリ打って、トラトリ打った方がいいね。で、トラトリ打って、で、これ効果もこうなってるから意味なくて、これ、ハオリュウじゃねえこれ。これ、ハオリュウだろこれ。もうなんか、脳死でぶん、なんか、でかいのでぶん殴ってたらいいだろこれ。これで一応相手の魔法カードもケアした。一応覇王竜出しといたらセット。で覇王竜の魂ぶっ込みに行って OK。 ほんでこれでザーク出してメイリュウだけしとるか。ガルーラはちょっとほっといていいわ。350しかないけど大丈夫俺ライフもう一枚ザーク破壊できるの。草でバトルフェイズ入ってメイリュウ爆破してオッケー。ちょっとガルーラほっとこう。さあ残り350だ。俺のライフは残り350しかねえぜ。さあどうするさあどうする。350の男をなんとかできるかな。エンドウェイズよし。あでもあれか、どっか行っちゃうか。ザークどっか行っちゃうわ。まあしょうがないな。はいはい。いやじゃあウェルカムだったか。あーまああんま関係ないかこれ来たから。ではですね、ワンドローされるのめんどくさいのでビッグウェルカムの効果発動しまして、君のガルーラ君はデッキに戻っていただこうと思います。ありがとうございます。で、攻撃表示に変更し、あれクライムだもんな、バトルフェイズでぶん殴っていく。クライム向こうにしてくるかな。あ、でもティアラメンツいないからダメか。ティアラメンツいないから関係ないか。ティアラメンツいないから大丈夫だから、シャンドラセットからのビッグウェルカム。で、ビッグウェルカムセット。で、クックロック。特殊召喚戦。これでいいんじゃないですかね。ウェルカムの方がよかったかな。まあ、いっか。まあ、あとはもうトラップでなんかゴリゴリぶん殴ってれば勝てるんじゃないですか。まあ、このザークがマジで強いんで、ま、あの融合モンスター、
の効果完全に無力化してるんでね今。ザークってペンテナル効果めっちゃ強いんですよ、本当にほんまに強いんですよ。行かれてんですよこれ。まあ、なんかわかんねえ、レディの方がダテないからレディ出しようか。レディはいで、レディ戻すで、シャンドラ戻ってくる、レディ出す、オッケー。さあこれであとは1800しかないのでぶん殴って感じですねこれ基本的にね。はい、オッケーで、シャンドラ効果でクックロック切ってウェルカム、これウェルカムですね。はい、さあこれであとはぶん殴ってあ合金、なるほど、クライムあるからな、一応もうまんま殴ったら勝ちか、これ何もせずに殴ろう。はい、よし、対戦ありがとうございました。おい、オッケー。だからあんまティアラメンツにはやんない方がいいかもね。これはね、シャンドラから入っていいかな。シャンドラ入る、ね、ハオリュあるでしょ、順番的にはいけるか、これで破壊できるから、ね、でトラップリカ発動するでしょ、ハオリュ魂、ビッグ打つ魂、ビッグ打つで出す魂発動チェーン、とりあえずするでいいわ、ちょっとスタンバイフェーズよ、スタンバイ、覇王の魂撃つで、ザーク出す、オッケーで発動で、これは関係ないな、悪魔族、あ、シャンドラ特殊召喚一応した方がいいか、いやまあ一応した方がいい、ね、でシャンドラ特殊召喚するでしょ、ちょっとねコンボパーツが多いので複雑な集め方しかできないんですよね、ちょっとね。はい、でビッグ発動、ビッグ発動して、レディ出して戻すで、白金初動でザーク破壊する、はい、パリーンでザーク破壊されるとザーク破壊される、トラップトリック打つで、チェーンしてレディ発動相手に全然優先権渡さない相手に1ミリも優先権渡さないのくさで、セットするカードをビッグにして、でこのターントラップトリックでセットしたカードしか打てなくなっちゃうので、これでかく乱作戦をゲームから除外して、でセット、真ん中で、ペンデロゾンジ残酷で、かく乱作戦発動、さあ、急の手札は全部デッキに戻り、ドロー、おー、まあ、カードドローしたな、全部破壊してるバカだね、おらー、あー、恐竜だやばい恐竜やん、あかん、恐竜神竜や、あかん、あのデッキは絶対に破壊してはいけないと言われているカードをあかん、あれおかしいな、なんかカードを破壊したら、カードを破壊したらモンスター並んだぞあのデッキあーぜえ勘弁してくれ、勘弁してくれよ、やめてくれよ、いって世の中にはね、破壊してはいけないカードがあるってことを皆さんもね、よく覚えておきましょう。